ポエンっていう雑誌載ってるんですよ。美食系のモデルしてて。ピエンっていう雑誌。よく喋る貴公子だ。こいつを確定してくれ。了解だ。リバイにされてどう？おめえは豚巨人だ。は？ふざけんなよ。お、認めんのか。じゃあ言え。私の本体はメガネです。よく少々。行くぞ。飛ばしたよ。何リバイだ。リバイ兵長。おいガキども。いつまで起きてんだ。めちゃくちゃ似てた。明日学校だろ。違います。休みか。休みです。成人式は終わったか。まだです。まだか。はい。じゃあ調査兵団に入れねえな。すいません。リバー好き。リバー好き。ありがとう。おい、じゃあお前らに一つ聞こう。はい。進撃の巨人で誰が好きだ。エリバー。エリバー。ありがとうね。でもグルムが好きなんだよね。グルム誰が好きなの？金木。金木か。うん。金木です。エグジットです。金木剣が好きか。うん、そう、髪の毛白くしちゃった。なるほどね。金木ならこの前駆逐したぞ。金木ならこの前駆逐したぞ。は？ふざけんなよ。残念だったね。何言ってんだおめえ。残念だったね。ざまあみろ。あいつケツからうねうね出して戦いづらかったぞ。リヴァイ、なんだ、どんな女がタイプなんだ。分かりきったことをピーピーわめく。ケツとタッパがでかい女が好きだ。ケツとタッパがでかい女が好きだ。当たり前だ。リヴァイ、リヴァイ、なんだ。おめえは豚巨人だ、豚巨人だ。投稿たくさんしてるんで見てください。評価してください。投稿たくさんしている。うん、貴公子のくせにやるじゃねえか。貴公子のくせにやるじゃねえか。そう、だからよかったらいいんだ。プロやん。よく喋る貴公子だ。こいつを確定してくれ。了解だ。最近の貴公子はメガネをかけんのか。メガネをかけんのか。なんかさ、10秒ごとぐらいに足跡つけてくれるの嬉しいけどさ、気持ち悪い。気持ち悪い。おい、誰かこの貴公子を黙らせろ。何時だと思ってんだ。私リヴァイからの足跡欲しいんで見てください。見るわけねえだろ。見てから駆逐してください。ええ、危険です、こいつ。そのようだ。でも、キョウがさ、見てくるじゃないですか。おい、オルカ、何やってんの。気になってんじゃん。おい、冤罪だぞ。誰かこのメガネ貴公子を黙らせろ。調査兵団はいねえのか。私、あれなんですよ。なんだ。私、雑誌買ってほしくて、先日に来たんですよ。若干可愛い声で喋るのはやめろ。ちょっと待って、一回待って、私。なんだ、言ってみろ。さっさと答えろ、クセロ。そうやって言う。ちょっと聞いてよ、そうやって言うって言ってるんですよ。ください。何、何だって？ソエンっていう雑誌載ってるんですよ。美食系のモデルしてて。ピエンっていう雑誌。ピエンっていう雑誌。おい、そりゃてめえの顔面じゃねえのか。ルバーニャン。これ見て写真調べて、Google とかで。誰がてめえみたいな物質を調べるか。巨人の雑誌に載っているのか。飛行士雑誌か。よかったら投稿見てねってこと。誰が見るか。でもオルカさん見てくれ。おいオルカ。お前何やってんだ。え、うちそんなボスかも。いや、ちょっと待て。その顔面のサイズは超大型巨人か。超大型巨人か。顔ちっちゃい。顔がちっちゃい。今すぐ鏡を見てこい。とりあえず雑誌買ってねってことです。ちなみにこの中に雑誌買ったやつはいんのか。うちのフォロワーに一人なんかモデルみたいな子いるんだけど、その子も同じやつ持ってる。貴公子か。かっこいい。いや、マジでかっこいいよ。ちょっと見た方がいいと思う、それは。ちゃんと走れるか、そいつは。え、てか、じゃあ
飛び跳ねた走り方とかしねえ。めんどくさい。自分にしてくるわ、アイコン。だるいから。おうおう、してこいしてこい。うん、そうするそうする。まずてめえがやんなきゃねえことは一つに拾う。メガネを外せ。メガネしてないしね。してねえのか。うん、悪かったよ。おめえの顔面偏差値のハードルが上がっているぞ。いいよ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 。漢字以上の美人なんだろうな。あ、それはないんじゃない。とりあえず見たらわかるよ。なんか好き嫌い分かれる顔だと思うけど。じゃあ俺は嫌いだ。俺も嫌いだ。お前も嫌いか。ああ、じゃあ見に来ない。おい、好きなやつはいるか。俺も嫌いだ。私も嫌いだ。おい、みんな嫌いだぞ。皆様、今宵のマジックは楽しんでいただけたでしょうか。ではまたお会いしましょう。 See you next illusion。